フォトナでエヴァンゲリオン風のマップを作ってみたよ。じゃあ早速やっていくよ。いやちょっと待て。え、記念すべき第1回目のゲーム実況の前置きにしては短すぎないか。別にそういうの気にしない。じゃあこのマップを簡単に説明するよ。エヴァンゲリオンに乗って人を倒す。以上。説明短すぎて何もわからん。まあ見てればわかるよ。百聞は一見にしかずと、ここでまさかの人登場。なんでネルフの本部の中に人がいるんだ。じゃあエヴァに乗るよ。で、横のスイッチ押さないと出られないんだった。なぜ自分の作ったマップでそんなミスを。とにかく早く外に出ないと。エヴァンゲリオン発進。なんか妙にかっこいいな。人を踏みつぶすよ。赤色のスキンだからに豪気っぽいな。なんかめっちゃ集まってきたし。エディフィールドはどこ行った？パレットライフルで蹴散らすよ。三段にしか見えないのだが。やばいやばい死ぬ。どうやら活動限界のようです。普通にやられただけだろ。で死んでるし。今度は本気で行くよ。死亡フラグの気がするのは私だけかな。じゃあ今度こそパレットライフルで。また集まってきたよ。集まってきたよじゃねえだろ。さっさと逃げろ。敵軍に交代はない。メルクはいつから敵軍になった？やられたのでここは戦略的交代。2秒ぐらい前に交代はないとか言ってたくせに。じゃあ後ろに前進。死んじゃった。自分で作ったマップで何回死んでんだよ。やっとでかい人の近くまで来れたよ。下流飛行に気をつけないとな。ここにもザコ人がいるな。それがワンパンでプレイヤーを倒すぐらいの攻撃力があったりして、ザコじゃなかったりする。さりげなく下流飛行にやられてんじゃんか。あれ、エヴァがない。人に壊されたんじゃないか。なんかドアすり抜けて出てきたよ。危な。エヴァが復活してる。だが私は死んだ。あれからなんやかんやあってエヴァに乗れたよ。何があったんだ。人に3、4回リスキルされた。それはお気の毒に。人の近くまで来れたからひたすらミサイルを撃って AT フィールドを破壊するよ。 AT フィールドで中和して攻撃するんじゃないのか。大人でそこまでの再現は無理だったからね。君に喧嘩を売るよ。そういうことしてるとまたやられるぞ。やばそうだから逃げるわ。ほらいわんこっちゃない。なかなか壊れてくれないな。まあ AT フィールドは空上兵器じゃ破れないからな。っていうか残り時間やばくないか。あ、確かに。ザコ人に翻弄されてて全く気がつかなかった。AT フィールド破れた。あとはコアを破壊するだけだな。なんか当たってるか心配だからもっと近くに行くわ。そんな時間あるか。ダメで、もともと人生はギャンブルぞい、っていう名言があるから大丈夫。それ確か環境破壊は気持ちいいぞい、とか言った人の名言だよな。人じゃなくてペンギンでは。確かに。人の上に乗っちゃうよ。残り時間約50秒。残りダメージ2000。いけるな。これでザコ人がスポーンしてきてやられたら泣くぞ。あと680。いけー。勝った。おめでとう。